かなりの傷を負っていながら、このプラウラーはまだ生きている。きっと痛みにもがいているだろう。かわいそうに。痕跡はこのキャンプサイトに通じている。ブーンと私が分かち合った時のことを思い出すな。お前はそそのかされ、命をつないできた英知を拒絶したのだ。我々を見捨てたのだ。いや、違う。ブーンは我らの考えを知らず、敬意なしに物を買ったのだ。私は止めることができたはず。いや、止めるべきだった。アルトゥル、私は。ああ、痕跡だ。プラウラーはこの山を登ったようだ。一人で死ぬために。いや、愚かだ。これを登ることなど私にはできない。今日の戦いの後に他の方法を考えねば。私は多くを失ってしまった。せめてあの獣を苦痛から解放せねば。ああ、お前には皆が期待していた。古地に習い新しきを極めた両親のもと、出身の刃となるはずが、我々の未来を切り開くはずだった。お前は口を閉ざし、欲に溺れ愚行の祭典に明け暮れる。何がブロス・フォンダルだ。お前は無力だ。アルトゥル、違う。母親と父親を裏切って、違う。ブーンを失望させた、違う。家族を裏切った、違う。故郷を見捨てたのだ。お前のせいで両親は死んだ。お前のせいで故郷は貪欲に奪われた。違う。お前は無力だ。私は無に等しい。違う。私はブロス・フーンダル。主神は両親を、ブーンを、私を全て導いてくれる。他人の過ちの責任を取ることは神々のやること。私は神ではない。だが無力ではない。私の名はブロス・フーンダル。どうしよう。お前の苦痛を止めることは私にはできない。申し訳ない。これも一生の一部なのだ。道はここで終わりだ。美しき獅子よ、バルハラに旅立ち安らかに眠るといい。お前はもう一人ではない。私はお前と共に、そしてお前は私と共にいる永遠と。